本来は、一番最初に覚えた津軽ものというかね、としてはやっぱりジョンカラが、ジョンカラって言ったりジョンガラって言ったりとかするんですけど、まあジョンガラ節というね、素晴らしく有名な誰でも知ってるけどそんなに歌えないぞっていう、そういった風な歌どんな歌そういった風な歌を今からお送りしたいと思います。津軽ジョンカラ節。こんなの毎日練習してたなって今思いましたね。私は民謡大賞で秋田長持ち歌という歌でエントリーさせていただいたのがで優秀賞をいただいて、それをきっかけに民謡会議の道へとまっしぐらになるんですけれどもね。でもう本当に17歳でしたから各レコード会社さんからお声掛けをいただいて、
まあその当時ね民謡ブームでしたから、そうですね、若手を育てていこうみたいなそういう雰囲気が、いろんなメーカーさんの中にありましたが、どこへ行ってしまったんでしょうね。で、あの民謡界の若手たちも今は民謡を歌いながら、あの普段は R&B やってますみたいな、茶髪のご子息たちが、増えた中で、まあ私たち の, その後輩には福田光平君というね、お父さんが、あのお父様が民謡の師匠をされていて、でそんなことを言うと、実はあの吉幾三さんもですね、鎌田稲一というお父様、もうこれはジョンカラではもう何度も優勝して、あの民謡酒場っていうのが、まあ、東京にも点在しておりますが、そんな中でも必ず鎌田稲一っていう名前がかけられてるっていうね。だから吉さん結構民謡上手なんですよ。うん、拳もなんか素敵だしね。本当にあのあんなに面白くなくても大丈夫なのになって思ったりするんですが、でも本当にね、あのまあいろんな個性豊かな先輩たちの中で永遠の若手で頑張ってみたいなと思っております。今日はお三味線に羽生美佐夫さんをお迎えして民謡をお送りいたしました。ありがとうございました。